では予報センターから台風25号の情報についてお伝えします。まずひまわりによる雲の画像からご覧ください。こちら4時40分現在のものです。台風25号依然として中心付近目がはっきりと映っています。昨日に比べますと中心を取り巻く雲少しですね隙間が見えるようになってきました。徐々にですけれども海水温度これまでよりは低いエリアに入りつつありまして発達のピークは超えてきたということがこちらから読み取れます。現在の台風の位置ですけれども午前3時現在フィリピンの東海上にあって北西方向に進んでいます。大型で猛烈な勢力を保っています。この後もさらに北上の方を続けまして4日から5日にかけて先島諸島ですとか沖縄本島エリアの近くを通過していくとみられます。この5日3時の段階でも非常に強い勢力を維持していますのでまた大きな影響を受ける可能性があります。さらにその後ですが土曜日には東シナ海を北上しつつだんだんと進路を東寄りに変えます。日曜日から月曜日にかけて日本海を北東に進んで北日本に接近するというふうに見ています。この予報円今現在非常に大きくなっているんですけれども各国の予測モデルを見る限りは進路のブレはだいぶ小さくなってきたとみられます。一方速度のブレがかなり大きくなっていましてそれが予報円に反映されているそういうふうに見ています。このため接近するタイミングについては今後また変わってくる可能性がありますので引き続き注意をしてください。台風25号の影響ですがもうすでに沖縄方面では今日から波が高くなってきます。また明日明後日と大荒れの天気になってくる予想ですので引き続き台風情報にご注意ください。以上予報センターからお伝えしました。